ちょっと可愛かった。女の子の可愛いくしゃみを出してみたー。イエーイ。本当に今やった？ちょっと可愛かった。いくよ。いいよ。可愛くないよ。誰かの名前を呼んだのかな。やってほしい。このチャンネルがいいなと思ったらチャンネル登録、グッドボタン、コメントお待ちしております。次回の動画もお楽しみに。バイバーイ。君が好き好きが止めらんない